はい、それでは平成6年式のハイゼットダンプですね、距離の方も16万5000キロほど乗っています。こちら確認していきましょう。まあ、ハイゼット、まあ、平成6年とかなり古いモデルにはなるんですけれども、やっぱりお仕事で使われている車ですので、だいぶ車歴としてはやっぱり長くなっても大事に使われる方が多いです。特にこちらの車両はダンプタイプになるのでなおさらですね。はい、では見ていきましょう。まず前回り、四駆ですのでフロントにドライブシャフトもあります。ゴム部品、多数使ってますが、こちらのところで今破け等が出ているところはないですね。やっぱり年式相応のサビとか、そういったものは出てきてますが、今のところ、顕著な問題になるようなところはありません。はい、このまま後ろ行きます。はい、エンジン周り見えてきますね。でエンジン周り見たときにですね、こちら、こっちがファンベルト、まあ、オルタネーターとかウォーターポンプを動かします。こっちはクーラーベルトですね。でこっちの年式ですので、まだまだ、V ベルトタイプを使っています。ですのでですね、やっぱり消耗が早かったりしますので、このあたりもう見てみるとクランクプリのところにだいぶ食い込んでいます。で端面もだいぶ削れ出てきてますので、もうこちら2本に関してはもう早め早めの取り替えで今回交換させていただこうと思います。あとはエンジン周りですね、1回こう中古エンジンで乗せ替えの方を作業させていただいてます。中古エンジンでしたので、まあ、オイル漏れ等ないから心配でしたが、今のところは問題なさそうですね。はい、で下側から覗いて、まあ、若干ですが、まあ、リアシールなのかなから少しにじみは見えますが、これは大きな問題ではありませんので様子見ていきたいと思います。はい、はい、エンジンマウント周りからこちら、まあ、見ていただいて問題ないです。でこちらスターターモーターの方は前回リビルトで交換させていただいてますので問題ありませんね。綺麗です。でこのまま後ろを覗かせていただいて、若干多分 PTO の方のオイルかながにじんでるのかな、泥がいっぱいついてますので、こちらも後で清掃しておこうと思います。はい、そこからマフラー周り、リアデフ周りとこちらも問題はありません。はい、で前回入庫された時にこちらのスパイダーのジョイントも交換してますので、こちらも問題ないかと思います。これですかね。はい、ではちょっと車の方を下げて確認していきましょう。でこの頃はクーラー後付けのエアコンですので、エアコンのコンデンサーがこんなところにあったりします。割と昔はちょこちょこあったタイプですね。はい、ですので、まあ、エアコンのパイピングとかがこの辺り伸びてたりこれですねしますので、作業するときとかに傷つけないように、または使用中にそれをぶつけないようにはしていきたいものです。はい、でダンプタイプ、まあ、一ついいところとしては上からこういう感じでエンジン見渡せるっていうのもいいかもしれないですね。はい、はい、こちら特にブレーキ周りも問題はありませんでした。はい、エアフィルターですね、若干汚れ出てますが、前回交換させていただいてそんな距離乗ってないので今回清掃できたいと思います。はい、はい、こっちから上から覗いてみましょう。上から覗かせていただいて、水漏れですとか油漏れとこれもございませんので、大丈夫かと思います。年式がどうしても平成6年ですので、だいぶ古くはなってきています。で古くなってくると、いろんなところやっぱり悪くなりやすいですが、順番に確認しながら、ちゃんと乗れるようにしていきたいと思います。